こちらアメリカのサンタアニタ競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。オートクロケット、これは好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくオートクロケット行きました。続いて前へ行くのはエターナルミラクル、さらにはアロマジュピタ、13番メテオダイス、その後ろオネストレディ、後ろからになりそうです。前に戻りましょう。オートクロケット先手を取りました。すぐ後ろにアロマジュピタ、この辺りで各馬第2コーナーから向こう上面に入りました。前に戻りましょう。先頭はトゥーザビクトリー、短期の逃げに持ち込みたいところ。その後ろからはオートクロケット、その外からアップボード、内からはアロマジュピタ、その外からメテオダイス、オレンジの帽子サマーダーリン、その後ろすぐ隣にエターナルミラクル。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭はまだ2番トゥーザビクトリー、2番手はアップボード。さあトゥーザビクトリー、このまま逃げ切れるかどうか。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭はトゥーザビクトリー、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。トゥーザビクトリー先頭、あと 200m、 トゥーザビクトリー先頭だ。リードは1馬身、後続の足色はどうか。2番手はオネストレディ、トゥーザビクトリー今ゴールイン、段違いの強さです。トゥーザビクトリー1着、2着は微妙です。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。トゥーザビクトリー、まさしく日本が世界に誇れる馬です。こちらアメリカのガルフストリームパーク競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。好スタートを決めたのはトロットアイス、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくトロットアイス行きました。続いて前へ行くのはダイナマイトミュージック、さらにはシルバーチャーム、6番フレンチピレネー、その後ろ前に戻りましょう。フローラルフォワード、先手を取りました。この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。先頭に戻りましょう。フローラルフォワード、先手を取りました。2番手に5番 MI ブラン、黒の帽子シルバーチャーム、その後ろ少し離れてオレンジピレネー続いています。そして大きく離れてステージアリーナ、この位置です。オレンジの帽子マレック、その後ろすぐ隣にレガシーエイト、大きく離れました。ダイナマイトミュージック、すぐ後ろにグルメガール、ギャロップキャスト、それに続いています。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。さあ先頭はまだ10番フローラルフォワード、2番手は MI ブラン、これは絶好の手応え。トロットアイス3番手 MI ブラン、これはいい位置につけています。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭はフローラルフォワード、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ここで先頭は MI ブラン、シルバーチャーム先頭、2番手は MI ブラン、残り 200m、 シルバーチャーム先頭だ。しかし後続の足色もなかなかいい。2番手は MI ブラン、シルバーチャーム、この馬で決まりか。シルバーチャーム1着、シルバーチャーム完勝。シルバーチャーム1着、2着はゴールデンミサイル、勝ったのはシルバーチャーム、見事な勝利です。こちらオーストラリアのフレミントン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。
スタートしました。ポンと飛び出したのはキャッスルアンドレ。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してキャッスルアンドレ花に立ちます。その後ろからはウェディングデューク、この馬も上がっていく構えです。さらにはエイティミステリー、14番アグネスワールド、その後ろ。前に戻りましょう。キャッスルアンドレ先手を取りました。内からはレジェンドデンジャラス、グローコロナ、そのうちに続いています。その外にウェディングデューク、その外からデュークタフネス、内からはタマリスク、その外からグラスビッド。残りあと 400m、 長い直線、ここからどうか。ここで先頭はアグネスワールド、あと 200m、 アグネスワールド完全に独走態勢です。残り 100m、 後続は大きく離れた。2番手はブラックホーク、アグネスワールド今ゴールイン。段違いの強さです。アグネスワールド1着、2着はブラックホーク。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。アグネスワールド、まさしく日本が世界に誇れる馬です。短い直線に入って後続は届くかどうか。最後の追い比べ、先頭はアブクマポーロ、差は3馬身。後続の手応えもいい。2番手はナショナルスパイ、ナショナルスパイ必死に追います。この差は果たして縮まるか。2番手はナショナルスパイ、アブクマポーロ独走。アブクマポーロぶっちぎりです。アブクマポーロ1着、2着はナショナルスパイ。これが世界を制した実力だ。アブクマポーロ。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ここで先頭に立った。サイチエアデール、アドマイヤコジーン先頭。残り 200m、 アドマイヤコジーン先頭だ。リードは1馬身。後続の足色はどうか。一気にサイチエアデール、アドマイヤコジーン、サイチエアデール1着、2着にはどうやらアドマイヤコジーン。見事に勝ちました。サイチエアデール、アドマイヤコジーン、わずかの差で勝利を逃しました。